はい、どうもこんにちは、劇団スカシのゆえです。ちょっともうあと2分なんでね、今日の動画珍しい動画なんですけれども、この見てください、この動画を、あのパソコンを見てください。買おうと思って朝から起きて頑張っているわけですけれども、これが買えるか買えないかって、もうそれだけの動画なんですけども、8時59分となりました。9時に販売開始されるんですけれどもね、はい来た、これ行ったんじゃない？え、これ来たんじゃないの？マジで？え、待って、え、保存して次に進む。どうなんだ？これ行ったのこれ？え、OK を許してください。なんだよ。じらすな。OK をします。え、ちょっと待って。え、在庫切れ。あ、ふざ。ざけんな。マジかよ。買えなかったよ。もう一回押してみよう。あ、全サイズないや。ちょ、ウォッシュリストってのがあるって言ってた。やべえ、ナイキから離れちゃダメだ。まだもし買えなかったとしても、ウォッシュリストで待てって言ってたわ。やべえ、何やってんだ俺。あれだけイメージしたのに、でも完売ってなってんだよな。あ、もう完売って出ちゃったらダメって言ってたな。アトモスでも売ってるって言ってたから、ちょっと悪あがきしてみる。アトモスはサイトにも入れない。サイトにも入れてもらえないんだこれが僕の欲しかった靴、ナイキエアモアアップテンポ。はい、じゃあ最後はね、本当は動画の冒頭に喋ろうと思ってたことをわざわざ携帯にメモってるんで、それを読み上げて、オチもなく終わろうと思います。おはようございます。昔欲しかったものを買ってみようの動画です。前川さんが昔欲しかったものを買ってて、俺もそういう動画やりたいなって思ってて、今年の5月にこんなつぶやきをしておりました。そうなんです、この靴モアアップテンポが欲しかったんです。僕はなんでこの靴が欲しいかと言いますとね、このモアアップテンポっていうのはですね、96年に出たんですよ。で、まあその時ってちょうどスニーカーブームで、エアマックス95とか、まあそういう代表的なね、90年代のスニーカーブームの真ん中だったんですよ。前にね、一番欲しいもの何って達也さんに聞かれて、モアテンって言ったんです、この靴で。そしたらちょっと待って、今知り合いにですね、実は買えたら売ってくれって言ってたんですよ。これもしかしたら来たか。達也さんは変えたらしいよ。これとは違うモデルだけど。欲しい靴は買えなかったけど。これからも、演劇とか、YouTube とか、一覧ライブとか、頑張るからね。バイバイ。前川さんが欲しかったものをやり直しです。噛みました。前川さんが昔他文章を読むこともできない。前川さんが昔欲しかったものを買ってて、俺もやりたいなって朝口が回らない